森さん、まだ上行きましょう。もう飲まれたら死にますよ、マジで。2017年7月5日、未曾有の豪雨が九州北部を襲いました。当時、一般にはまだ馴染みが薄かった線状降水帯。梅雨前線に向かって巨大な積乱雲が次々に湧き立ち、朝倉市や東峰村周辺に長時間にわたって猛烈な雨を降らせました。小川のせせらぎは濁流に変わり、瞬く間に家々を飲み込んでいきました。福岡、大分両県で40人もの尊い命が奪われ、2人は未だ行方不明のままです。緑豊かなふるさとの景色は一夜にして姿を一変させました。大丈夫ですか？濁流がうちの周り全部回っちゃって、床上ぐらいまで浸水になってて。あ、本当ですか？それからちょうど1年後、西日本一帯を再び豪雨が襲います。広島、岡山両県で200人を超える犠牲者を出した西日本豪雨。福岡県でも2年連続で大雨特別警報が出され、飯塚市や北九州市門司区で土砂崩れが相次ぎました。広範囲にわたって冠水しています。久留米市上空です。大規模な内水氾濫が発生した久留米市では1675棟が浸水被害を受けました。その後も雨の季節が来るたびに大雨特別警報の発表が繰り返されます。2019年の豪雨では福岡佐賀で大規模な浸水被害が発生。大町町上空です。佐賀県大町町では鉄工所から流出した油が周囲の水田などを覆いました。その翌年、球磨川の横です。グラウンドに SOS と白い文字で書かれています。大きく SOS とグラウンドに書かれています。あ、人がタオルのようなものを送って助けを求めています。傘を差している方もいらっしゃいます。熊本県の球磨川流域に大きな被害をもたらした2020年7月の豪雨では、福岡県大牟田市でも観測史上最多の雨量を記録。三河地区の、排水ポンプ場が水没し使えなくなったということで、さらに、水位が上がったところでございます。処理能力を超えたポンプ場の機能が停止し、大牟田市内で大規模な浸水被害が出ました。そして去年、ようやく平穏に梅雨が明けたと思った8月、梅雨末期を思わせるような豪雨がまたしても九州北部を襲い、実に5年連続となる大雨特別警報が出されました。久留米市では4年連続で内水氾濫が発生。多くの建物が水に浸かりました。今年は大丈夫ね、ちゅうほら感覚ないじゃんね。なるべくならね、来てもらいたくないけん、水害や今から先は本当経営としては成り立たんかわからんね。数十年に一度の天変地異が5年連続で起きる災害の新時代。牙を剥く自然の猛威から命を守るために、今私たちができることは。九州北部豪雨から間もなく5年、梅雨の季節がそこまでやってきています。会場の皆様、こんにちは。本日はお忙しい中、災害から命を守る福岡共同キャンペーン水害フォーラム in 久留米にお越しいただきまして誠にありがとうございます。
本日司会進行を務めさせていただきます KBC 九州朝日放送アナウンサーの加藤京子と申します。どうぞよろしくお願いいたします。さて VTR でもご覧いただきましたように、私たちが住む福岡県では2017年の九州北部豪雨以来毎年豪雨に見舞われ、全国で唯一5年連続で大雨特別警報が発表されています。特にここ久留米市におきましては2018年以降4年連続で浸水被害が発生し、住民の皆様が大変なご苦労されてきました。今回のフォーラムは九州北部豪雨から5年の節目にあたり、防災機関である行政と、そして災害情報の伝え手である報道機関が連携して開催させていただくものです。災害から命を守るためにそれぞれがどのような役割を果たしていくのか、また住民の皆様にはどのような備えをしていただくべきか、いよいよ始まる雨の季節を前に皆様と共に一緒に考えるひとときにさせていただきたいと思います。では開会に先立ちまして、九州北部豪雨をはじめこの間の災害によって亡くなられた皆様に哀悼の意を表し、1分間の黙祷を捧げたいと思います。どうぞ皆様ご起立お願いいたします。黙祷。お直りください。どうぞご着席お願いいたします。それではまずはじめに主催者を代表いたしまして、福岡県の服部清太郎知事から皆様にご挨拶をさせていただきます。皆さんこんにちは。福岡県知事の服部清太郎でございます。本日は水害フォーラム in 久留米に地元久留米市の原口慎吾市長、そして福岡県議会から井上忠敏緑友会県議団会長、小川誠二先生、中村克樹先生はじめたくさんの皆様方にご出席ご参加を賜りまして誠にありがとうございます。そしてご出席の皆様方には日頃から地域防災力の向上にご尽力を賜っておりますことに、この場をお借りして改めて厚くお礼を申し上げます。ありがとうございます。また本日基調講演を賜ります国土交通省九州地方整備局大野河川調査官、そしてパネルディスカッションでご登壇をいただきます東京大学大学院の松尾客員教授をはじめ報道機関国市町村の皆様方、大変お忙しいところ本当にありがとうございます。よろしくお願いをいたします。先ほど来今映像そして司会からもお話があっておりますように、大変な被害を被りました平成29年7月の九州北部豪雨から5年という節目を迎えるにあたりまして、このフォーラム、我々県とそして報道機関国連携をして出水期の前に実施をしようということで行います災害から命を守る福岡共同キャンペーンのキックオフイベントとして
実施をするものでございます。本県はこの平成29年7月の九州北部豪雨以来5年連続して大雨特別警報が発出され、毎年大きな被害を被っているところでございます。昨年もですね、梅雨時にはあまり雨が降りませんで、むしろダムの貯水量を気にしておったところでございますけれども、8月の11日から大雨が降りまして、そして、この久留米を中心とした県内地域で大きな被害が発生をいたしました。まさに災害は時ところ人を選ばず突然やってくる。やはり日頃からの備えが極めて重要であるということを改めて認識させられたところでございます。私はこの4月で知事に就任して1年が経ちました。この令和4年度の当初予算、私は知事として初めて編成をさせていただいた本格予算でございました。この予算編成にあたって私は3つのキーワードを掲げました。命と成長と安心でございます。命、やはり新型コロナやこういった災害から県民の皆様の命と生活を守る。このことがあって初めて県の成長もあり、そして多くの県民の皆様が安心してたくさんの笑顔で日々を送っていただくことができる、というふうに思うわけでございます。この予算を活用してこれからも引き続き防災減災そして県土強靭化の取り組みを進めてまいります。特に治水におきましてはですね、従来の河川改修事業、また河川の浚渫、こういったことをしっかりと進めていく、これは当然でございますが、合わせてやはり近年の我が国における、この気候変動の影響でございますが、豪雨災害の頻発化、激甚化、こういったことを考えたときに、この従来の河川改修だけではやはり対応しきれないという状況が生まれております。こういったことからですね、皆様のお手元にもこのパンフレットございますが、この流域治水、流域の関係者の皆さん、みんなで一体となってですね、取り組んでいく。詳しくはこのパンフレットの中に具体例も入っております。短期、中期、長期の視点に立った取り組みを進めていく、この流域治水という、取り組みが非常に重要であると思うわけでございます。県といたしましては、昨年度というか今年の春でございますが、県管理のすべての 2級水系河川につきまして、この流域治水プロジェクトを策定いたしました。これからこのプロジェクトに基づきまして、しっかりとした取り組みを進めてまいる考えでございます。また我々は従来は持ってなかったんですけども、排水ポンプ車というもの、これをこれまで6台配備をし、昨年8月の豪雨においてもこの久留米エリアにおいてもですね、陣屋川等で被害の軽減に貢献をいたしました。今度の予算で県議会からもお認めをいただき、さらに6台追加をし、今までに比べますと倍増の12台体制で臨んでいく考えでございます。また県民の皆様が今いる場所でその的確にですね、防災情報を取ることができる、いわゆる福岡防災ナビ丸物くんというものを開発してまいります。こういった取り組みをしっかり進めてまいりまして、そして、今日のですね、このフォーラム、また災害から命を守るこの福岡共同キャンペーン、こういったものを契機として県民の皆様方にも災害から身を守る知識というものを身につけていただく、そしてまた地域で力を合わせる連携していくことの大切さというものを改めて理解をしていただく、そういうことにつながればというふうに期待しているところでございます。本日のフォーラム、実り多いものとなりますことを記念いたしますとともに、ご出席の皆様方のご健勝とご活躍をお祈り申し上げまして、私のご挨拶とさせていただきます。本日はよろしくお願い申し上げます。服部知事より皆様へのご挨拶でした。
本日は多数のご来賓の皆様にご臨席を賜っております。ここで筑後川流域自治体を代表していただきまして、久留米市長原口慎吾様よりご挨拶を頂戴したいと存じます。皆さんこんにちは。ご紹介いただきました久留米市長の原口慎吾であります。今日は水害フォーラム in 久留米が開催されるにあたり、この開催をとても楽しみにし、または本当にどういういろんなプログラムが、そしていろんな講演がなされるのかというのを興味を持っている一人でもあります。そしてまた今ご挨拶がいただきました今日の主催にあたりまして、福岡県知事の服部知事には本当にありがとうございます。実は昨日も久留米に半日お越しいただいて、今日も久留米にお越しいただきました。本当にありがとうございます。昨日は経済関係で、今日は水害関係で、そして今知事の方からもご挨拶があり、ご紹介がありましたが、九州中央整備局の吉田所長をはじめ、福岡管区気象台の、そして九州災害情報研究所の方々をはじめ、マスコミの方々、そして関係各位の方々には本当にありがとうございます。私も1月31日に市長に就任をさせていただいて、今日も近隣または関係各位の市長または町長の方々、県議会、市議会、町議会の方々もお越しでありますが、代表して一言皆様方にお願いがあります。それは今知事が申されました挨拶をされましたように、この久留米市は30数年前のいろんなポテンシャルの中で、久留米の町というのはどういう町ですかと言われたときに、当時の市長がこういうふうに言われてました。水と緑の人間都市だということを言われてました。どんなに何日も何十日間も雨が降らなくても、福岡市があれだけ大都市圏で節水渇水になっても、久留米市は節水もない、断水もない、本当にいい町、地下水も豊富であり、いろんな食料関係も医療関係も本当に素晴らしい町だということを申し上げておりました。しかしながら、この今司会者の方が申された通りです。4年間で5度でしょう。私どもが小さい時には夏日は30度だったの。30度を超えると夏日だということでマスコミの方が言われてましたが、今の夏日は40度ですよ。10度以上違うわけですから。私も前の前の市長の奈良原前市長の方から、政府コミュニティをしっかりやってほしいということを言われました。大久保市長、前市長の大久保市長からは、水害関係は私は何が何でもやりたいということで、ぜひやってほしいということでバトンタッチをさせていただきました。若干ご説明をさせていただきますが、平成30年の7月から4年で5度ですけど、24時間、48時間、72時間の雨量がですね、総雨量が896ミリなんです。896ミリ。平均降水量が227ですから。そして記憶にある方もおられると思いますが、昭和28年の西日本の久留米の大水害、28年、あの時が564ミリなんです。あれで地溝が決壊し大変なことになったわけですが、564ミリを大幅に超えて894ミリでしょ。ぜひいろんな人災と天災があるわけですが、人災はどうにかして我々といろんな国と県と市でスクラムを組めれば防げることができるわけですが、この天災は今服部知事が言われた通りなんです。もうまさかまさかと同時に、どこにどういうふうになるのかがわからないので、非常に難しい状況になります。しかしながら、先日も新聞に載っておりましたが、この久留米市もまた福岡県の中で農業大国でありますが、ピーク時からすると農業関係が100億、この水害関係で30億近く減収をしただけではなくて、城島、北野、田主丸、相川、つぶく取り替え、そして他にもいろんなところにも水害、床上、床下浸水が
5度ですよ。ぜひこの天災ではなくて人災ではなく、すべての災害に対してどうにかして頑張っていきたいということで、今久留米市も私が就任をさせていただいて、今日久留米市の森副市長も参加をさせていただいておりますが、国土交通省から3人の方に久留米にお越しいただいてプロジェクトチームを作っております。治水ダム、またはいろんな貯留地、河川改修、河川浚渫、それでもまだまだこの大雨に対する防ぎようがどうなのかというのは心配がありますが、何が何でもこの問題については今日の水害フォーラム in 久留米でいろんな皆様方々の知恵や経験や手法を学ばせていただいて、この皆様方福岡県下で、そして私どもの久留米市、今日ご来場いただきました皆様方がお住みいただいている地域をですね、減災、水害を防ぐことができるような形の中の原案作りを考えさせていただきたいと思います。今日の本当の水害フォーラム久留米 in 久留米に対して開催をしていただきました関係各位の方々に心から感謝を申し上げて、お礼の言葉と挨拶の言葉に変えさせていただきたいと思います。ありがとうございました。原口市長、ありがとうございました。ではここで本日ご臨席いただいておりますご来賓の皆様をご紹介させていただきます。福岡県議会議員井上忠俊様、本日はありがとうございます。福岡県議会議員小川誠司様、本日はありがとうございます。同じく福岡県議会議員の中村克樹様、ありがとうございます。以上ご来賓の皆様のご紹介でした。また本日のフォーラム開催にあたりご挨拶状をいただいております。いただいたご挨拶状は会場入り口で披露させていただいておりますので、ぜひ休憩時間にご覧ください。服部知事並びに原口市長におきましては公務の都合上ここで退席とさせていただきます。それでは基調講演に移ります。ご登壇いただくのは九州地方整備局の大野義則河川調査官。テーマは頻発する水災害から命を守る取り組み、流域治水と危機感共有のための合同会見です。ただいま福岡県議会議員の原武岩美様もご臨席いただいたという情報が入ってまいりました。原武様、ありがとうございます。
どうぞよろしくお願いいたします。それでは準備が整ったようでございます。大野さん、よろしくお願いいたします。はい、ただいまご紹介いただきました国土交通省九州地方整備局河川調査官をしております大野と申します。本日は頻発する水災害から命を守る取り組みとして、流域治水と危機管理共有のための合同会見について私の方からお話しさせていただきます。すみません。まず最初に近年の豪雨災害の発生状況と気候変動ということでお話しさせていただきます。先ほどからですね、ビデオでも流れております。で、近年やはり毎年のように、全国各地で、甚大な水災害が発生しております。平成27年には鬼怒川の堤防が決壊いたしました。で、この時広範囲かつ、長期間の浸水ということで、多数の、逃げ遅れの方が出たというのが特徴的な、洪水だったかと思います。翌年の平成28年8月の、台風10号は北海道に3つの台風の上陸、そして東北地方から東北地方の太平洋側から台風が上陸するというこれまでの統計上ないような初めての事象により、この時は岩手県の小本川とか中小河川が広範囲に被災したというのが特徴的な災害だったかと思います。で、その翌年に平成29年7月豪雨、九州北部豪雨が発生しております。で、その次の年も平成30年には西日本一帯で、先ほども西日本豪雨ということで紹介がありましたが、甚大な被害が発生し、この筑後川においても内水被害が発生したというところでございます。で、その翌年には長野県の千曲川の堤防が決壊する、東日本台風ということで、これも甚大な被害が発生しました。そして令和2年の九州北部、令和2年7月豪雨ということで、球磨川をはじめですね、この筑後川でも被害が発生したということで、それ以降も令和3年度と、3年の8月洪水という形で、近年全国各地で激甚な水災害が発生しておりまして、またそれが九州で数多く発生しているというのがこの特徴かと思います。次のこちらのパワーポイントについては、九州管内での出水の状況を、時系列的に並べたものでございます。平成13年15年と恩賀川において、水害が発生しました。その後17年に五ヶ瀬川で台風による災害があり、その翌年18年には仙台川で梅雨前線による被害が発生しています。で、それからしばらく九州では大きな災害ありませんでしたが、24年に筑後川と九州北部豪雨が発生し、その5年後ですね、29年の九州北部豪雨が発生したと。で、それ以降は、平成30年 の, 六角川の水害もありましたし、それ以降元年2年3年と九州においては毎年発生しているという状況でございます。こちらはこちらは福岡県朝倉市の赤谷川の上流部の方の空撮でございます。集中豪雨によりまして集落の至る所で土砂災害が発生しており、家屋の倒壊、そして道路の寸断が発生いたしました。こちらも同じく赤谷川の写真ですが、中央に流れていますのが赤谷川です。で、この河川が土砂で埋まっているのが見てわかるかと思います。先ほどありましたように、上流の山間部で土砂災害、大きな土砂災害が発生すると、その大量の土砂がですね、川に流れ込んで、土砂洪水氾濫というふうに我々呼んでますが、そういった現象を起こします。このような状況になると、少ない雨でも、また再度洪水が発生するといったことになりますので、非常に危ない状態になるということでございます。で、近年においてはこのような土砂に伴う土砂洪水氾濫についても気をつけなくてはいけないという状況でございます。はい、こちらも令和3年8月豪雨における久留米市における内水被害状況ということでございます。
この令和3年8月号も先ほどからご案内ありましたように4年連続での内水被害ということで、まあ、これも8月でした。でこの時やっぱり長雨でございまして、かなり降り続いた雨の影響で本線の水位も比較的、まあ、過去の記録を更新するような水位にはなりませんでしたが高い水位を記録するという事象が発生しまして、どうしても支線の水がはけきれないということで内水被害が発生したということでございます。こちらにつきましては先ほどから出ております久留米市の内水被害をまとめた図面でございます。平成30年の7月豪雨がこの、ピンク色で示している部分でございますが、まあ、この範囲で浸水しましたが、それ以降も平成元年7月および8月で令和2年の7月で令和3年8月と、まあ、4年連続で内水被害が発生しているということがわかるかと思います。このような状況が続いているところでございます。まあ、この状況としまして次のページでございますが、平成30年 と、令和2年と令和3年豪雨における降水量の雨の状況ですね、これをグラフにまとめております。左からグラフの中では6時間雨量、24時間雨量、72時間雨量という形でまとめておりますが、こちらを、令和3年8月が黒、すみません、平成30年7月が黒で令和2年7月が青でございます。で R3 年の8令和3年の8月が赤でございますが、まあ、こうやって並べてみますと、久留米の雨量観測所が真ん中の上でございますが、令和3年の8月洪水、これが、まあ、72時間とかですね、長い降雨については多かったということで、その左側に伊福というところがございます。これ神崎市でございますが、城原川の流域でございます。で比較的この時は佐賀の武雄の方から前線伸びてましたので、この伊福久留米という筑後川の下流部並びに右岸側の方で、令和3年8月については大きな雨となったと、量が大きい雨となりました。で一方令和2年7月洪水は、本線の筑後川においては上流部の方で被害が発生しておりまして、まあ、天ヶ瀬温泉等の被害がございました。激甚な被害が出ております。このグラフを見ていただきますと、九重町野上と書いておりますが、右の真ん中のグラフでございます。こちらでいくと、それと太陽ということで日田市でございます。日田市から上流側の本線の上流と、まあ、楠川筋、天ヶ瀬温泉等がある楠川筋の雨につきましては、令和2年7月というブルーの暴風グラフでございますが、まあ、これが突出して大きくなっているということで、まあ、令和2年7月豪雨につきましては上流部で、量が大きいという特徴を持った記録的な雨になっております。これは大分県日田市 の、令和2年7月豪雨の時の状況でございます。先ほど申しましたように上流部で非常に大きい雨降りましたので、楠川筋では天ヶ瀬温泉で被害がありました。で日田市においてもこのように家屋浸水が起きているという状況が確認されています。ただここにつきましてはかなり上流で大きい雨が降りましたが、松原下請ダムではこちらがかなり の洪水を溜め込んでおります。その関係もありまして楠川筋の量、洪水の量は大変多かったんですけども、筑後川本線からはかなり水の量を減らしてですね放流しております。で日田市において我々のシミュレーションでいくと約1メートルぐらいの水位低下の効果があったのではないかと思っております。まあ、それでもこのような降雨によって激甚な被害が出ているというのが現状でございます。はい、すいません。こちら令和2年7月豪雨の時の熊本県人吉市の状況です。球磨川でも大規模な線状降水帯が発生しまして、時間30ミリを超える激しい雨が、まあ、4日未明から8時間ほど、降りが続きました。そして記録的な 大雨になりまして、まあ、その結果人吉市街部においては堤防をですね2メーターも超えるような洪水が流れ下っております。でその結果、浸水家屋数が約5000戸に及ぶような大規模な氾濫が発生したということになってございます。はい、こちらの図は令和2年7月豪雨など線状降水帯がどのように発生したかということをまとめております。左上の図につきましては令和2年7月豪雨における線状降水帯の発生状況です。
7月3日から8日にかけて全部で9つの線状降水帯が発生しています。下の表に令和2年7月豪雨に加えて平成30年7月豪雨と平成29年7月豪雨の、まあ、あの線状降水帯の発生状況をまとめております。で、事例数としましては平成30年7月豪雨で西日本豪雨でございます。これについては、九州から中国地方の方まで広域的に伸びたのが、特徴的でして、このうちこの時14個の、線状降水帯が発生し、そのうち4個が九州で発生しているという状況でございます。平成29年7月豪雨では、局所的な、まあ、線状降水帯が発生したということでございますが、30年7月豪雨においては広域的な、線状降水帯となり、でさらに令和2年7月においては九州内において、まあ、移動しながらでございますが、まあ、9つの比較的大規模な線状降水帯が発生したということが特徴かと思います。まあ、いずれにしろ、九州において、まあ、この線状降水帯のリスクというのも非常に高い状況じゃないかと考えております。はい、こちら近年の雨の降り方が変化ということで入れておりますが、時間雨量50ミリを超えるような短時間強の、発生件数についてまとめております。左の方から1976年ということで昭和50年代から毎年の数を入れております。でこうやって見ていただきますと右肩上がりで増えているということがわかるかと思います。昭和50年代の10年間に比べると約 1.4 倍に増えていると、まあ、強い雨が降る頻度が増えているということでございます。こちら河川の水位の状況です。氾濫危険水位と、言いまして我々の避難の目安になる水位、これをまとめております。この数につきましても平成26年から、このようにグラフに整理しておりますが、近年になるに従って、超過する河川の数が増えているということで河川の水位が上がっているのが見てわかるかと思います。こちら日本近海の海面平均水温が上昇ということで書いてます。日本のですね近海の8月の海域の平均海面水温の分布図でございます。左が1982年で右が2020年です。2019年までの100年間でおおむね 0.9 度から 1.5 度もうすでに上昇していると言われております。で一般的に台風につきましては海面水温が26度から27度以上の海域で発生すると言われております。また海面水温が高いほど台風はより発達いたします。右の図で見ていただくと分かりますようにこの全域がピンク色、これピンク色が28度ぐらいでございますが、九州が覆われるような状況になっており、海面水温の温暖化がですね北上しているということが分かるかと思います。次にこちら顕在化している気候変動の影響としてまず外力がどのように増大しているかということをまとめております。左側にすでに発生していることとしてまとめておりまして、右に今後予測されることということで整理されております。気温につきましてはこれまでに1度程度上昇していると、さらに今後も 0.3 度から 4.8 度上昇すると予測されています。また降水量につきましても先ほど申しましたように 1.4 倍の、増えているということを話しましたが、これら強い降雨がですね、発生回数が2倍以上に今後なるのではなかろうかということが予測されております。こちらは外力ではなく、現象の変化ということで整理しておりますが、台風につきましては、強烈な台風の出現頻度が増加するということが言われております。局所豪雨についても、短時間豪雨の発生回数と降水量がともに増加すると、でさらに前線につきましては、総降雨量が増加すると、このように、気候変動の影響につきまして、今後降雨強度のさらなる増加と、降雨パターンの変化といったこの2つの項目が見込まれておりまして、やはり気候変動を見据えた取り組みというのが急務となっているということがお理解いただけるかと思います。それではここから流域治水の取り組みについてということでご説明させていただきます。こちらは流域治水の方向性を整理したものです。これまで平成27年の鬼怒川の堤防決壊を受けまして、
まあ、施設能力を超える洪水はやっぱり必ず発生するんだということを前提に、まあ、そのような洪水に対しても備えられるように水防災意識社会の再構築ということで、ハード整備はもちろんやるとともにですね、まあ、命を守るための避難対策というソフト対策をしっかり組み合わせてやっていくということでやってまいりました。ただまだ気候変動今後さらに変化していくと、まあ、社会の状況も変化しているということもありまして、これからの取り組む課題としてですね、流域治水ということで、まあ、やはり一番下にも入れておりますが、一つは気候変動を踏まえた治水計画をしっかり見直して治水対策をきちんとやっていくということ、そして河川の流域全体であらゆる関係者が協働して流域全体で治水を行うという流域治水への転換と、この2つを掲げて流域治水をやっていこうということで今取り組んでいるところでございます。次が、気候変動を踏まえた計画の見直し、先ほどの計画の見直しの方ですが、この治水計画につきましては、これまでは過去の統計データを用いてそれぞれの河川の安全度というものを定めて、その治水目標流量というのを定めて、それをどうやって安全に流そうかという形で治水計画を定めて実施してきております。でただこれにつきましては、やはり気候変動の影響によって雨の量は今後増えていくということでございますので、それを見越した治水計画の見直しというものをやっていくということが必要だということで、きちんとハード対策を進めていくためにも、この計画を見直してハードの目標を大きくしてやっていこうということでございます。こちらが気候変動を踏まえた治水計画見直した実例でございます。昨年度から各全国の水系でこの見直しの取り組みを進めています。ここに書いておりますのは、気候の影響で今後の将来の降雨が約 1.1 倍に増えると、で将来の雨の量が 1.1 倍に増えると流量はどうなるんだということを、計算したということでございます。和歌山県の新宮川で五ヶ瀬川、宮崎県の五ヶ瀬川、こちらで計画の変更を実施しております。でこの変更を行った結果、新宮川においては流量目標流量 1.26 倍にすると、で五ヶ瀬川については目標流量 1.21 倍にすると、それぞれこのような流量の見直しを行って、この治水対策を推進することとしています。また九州では昨年甚大な災害が発生した球磨川でも目標流量の変更を行っています。で今後他の河川についてもですね、同様の治水計画の見直しを進めて、ハード整備についてもしっかり加速化させていくということで対応していきたいと考えております。でもう一つの流域治水の考え方でございます。まあ、もう一つと言いますが、先ほどのハード対策も当然流域治水の一つとしてしっかりやっていくことではございますが、ここで考えてますのは、やはり河川管理者が主体となって行うべき治水対策にさらに加えてですね、今回の周水域と、まあ、河川区域のみならず氾濫域と、まあ、我々は周水域、河川区域、氾濫域と呼んでおりますが、これらを3つの場所でですね、しっかり治水対策に取り組んでいくんだと。でその取り組み方として、1つ氾濫をできるだけ防ぐための対策という、まあ、堤防等の整備とかですね、治水施設、ダムの再生、こういったものをしっかりやっていく、それと被害対象を減少させるための対策として、氾濫を想定した町づくりなども、や住まい方を考えていくということ、そして3つ目で被害の軽減、早期復旧復興のための対策等についてもしっかり取り組むと、この3つの場所で3つの取り組みをしっかりやっていくということを流域治水の考え方として取り入れております。はい、こちら流域治水の施策のイメージと書いております。先ほど申しました左から、氾濫をできるだけ減らす対策、減少させる対策、被害の軽減のための対策でございます。それを、縦の方に、例えば一番左側でいくと周水域、河川区域とあって、その中でどういった取り組みをやっていくかという政策のイメージでございます。河川区域の中ではしっかり流水の貯留、で持続可能な稼働の流化能力の確保と維持向上といったことをしっかりやっていく。でその中で氾濫水を減らしたり、まあ、利水ダム等にもお願いしてですね、貯留水を事前に放流して治水に有効活用していくとか、まあ、こういった取り組みも合わせて検討しているところでございます。
で真ん中の被害対象を減少させるための対策につきましては、リスクの低いエリアへの、誘導ですとか住まい方の工夫ですとか、例えば過去、2000堤とかですね、洪水を下流側に氾濫した場合でも、エリア分けをしてですね、被害を拡大させないような取り組みをやってきてますので、そういったものの整備とか、そういったものも考えていくという取り組みになってございます。被害の軽減早期復旧のための対策としましては、しっかりやっぱり土地のリスク情報を充実していくということで、水害リスク情報を、空白地帯がある部分もございますので、そういうところはしっかり整備していきますし、多段階と我々呼んでますが、規模別ですとか雨の規模別とかですね、整備の段階ごとに、リスク情報をしっかり世の中に見せて、それに基づいた、街づくり避難行動、そういったものを、できるようにしていくという取り組みもやっているところでございます。でこのような流域治水につきましては、最初の県知事 の, お話でもございましたが、流域治水プロジェクトというものをしっかりこの各水系ごとでですね、作って取り組んでいくということで、直轄の109の水系でも、この流域治水プロジェクトをそれぞれの河川でしっかり作っております。でその流域治水プロジェクトの中で、先ほどと同じ3つの対策をしっかりやっていくんだと。で具体的にどのような対策をやっていくのか、そしてそれをどういうスケジュールでやっていくのかというロードマップも含めてですね、お示ししながら、地域の関係者の皆さんと連携しながら取り組むということが大事かと考えております。でこれは筑後川の、流域治水プロジェクトの例でございます。これにつきましても筑後川河川事務所のホームページ等で見られるようにしております。でその次こちらでございます。今日お配りに配られているパンフレットにも入っておりますが、筑後川 の, 流域治水の取り組みについてはこのような形で取り組んでいるということで入っております。例えば筑後川において河川の回収をしっかり進めていくところもありますが、クリークの先行排水、筑後川については下流の低平地に広がるクリークがございます。これを事前排水して洪水を貯留すると、いろいろ利水者の調整とか問題はありますが、そういうことをしっかりやって地域全体でその治水に備えるというような取り組みもやっているところでございます。こちらは国県市の連携による、総合内水対策ということでございます。久留米市においては4年連続で内水被害が出ているということで、これにつきましても国県市がしっかり連携して、国においては国県において排水ポンプ場を整備するだとか、県においては放水路の整備だとか、貯留施設の整備で、市においてもしっかり貯留施設の整備や操作における、治水 の, 対策をやっていくと、こういったことをしっかり連携して取り組みながら被害を軽減するということをやっているところでございます。この流域治水につきましては進めるにあたって、今プロジェクトを先ほど作ったと申しましたが、そのプロジェクトを進めるにあたってはしっかりとしたその施策をやっていくための整備、体制整備ということが必要となっております。そのため昨年流域治水関連法 の, 改正というのを行っております。こちらに示しておりますが、特定都市河川法とか河川法とかですね、そういった河川の、対策の法律だけでなくて、建築基準法ですとか都市計画法、といったまちづくりの計画も含めてですね、改正して、しっかり、流域全体でその流域治水に取り組める体制を、作ろうということで動き出しているところでございます。はい。国土交通省では今先ほど申しましたように治水対策をしっかりやっていくというハード対策と合わせてですね、避難に資するようなソフト対策もしっかりやっていくということで、防災教育だとか防災情報の発信などソフト対策にも充実してやってきております。でこちらはここからは報道関係者の連携による危機感共有の取り組みということで、ご紹介させていただきます。九州災害情報報道研究会の設立でございます。今日 の, このフォーラムを開催している、一緒にやっている報道関係者の皆様と作る、九州災害情報報道研究会
でこれ2015年12月に防災分野の研究者松尾先生といらっしゃいますが、研究者や報道関係者の呼びかけで発足しております。で防災機関とマスコミと研究者ということでございます。で 最大の目的は命を守る災害情報報道をしっかりやっていきたいということで、これにつきましては、ほぼボランティア的な形で皆さん取り組まれている活動でございます。これは勉強会の状況でございます。定期的に勉強会を開催していただいておりまして、その中で近年はコロナ禍ともなりましてウェブ会議が中心となっております。昨年も一昨年もやっておりますが年会20回を超えるような勉強会等をやりながら、日頃からどうやって、住民の皆さんに情報を伝えていくかというふうなことを、取り組んでいるところでございます。すみません。こちらは今日シンポジウムを実施しておりますが過去に2回やっております。福岡市の18年に福岡市そして飯塚市でも19年に開催しております。それぞれ300人500人という方にご参加いただいております。でこちらが福岡管区気象台と九州地方整備局によって取り組んでます危機感共有のための合同会見です。こちらも令和元年に4回、令和2年に15回、令和3年に4回という形で開催しております。この合同会見につきましても、先ほどからのこの勉強会の中でですね、29年北部豪雨の時の教訓ということで、防災機関はそのリスクが分かってたのじゃないかと、例えばそれが防災機関にしっかり報道側にですね伝わっていけば、もっと情報を出せたんじゃないかというふうなことの議論がなされた中でやはり大規模なその水災害が予測されるときは、気象台と整備局が呼びかけをすると。でそれを受けて民放各社は系列会社と情報共有して、速やかに住民周知するといった覚書という形でですね取り組みをやっていこうということに、なっております。で令和元年6月から最初の覚書締結後初めての会見をやっておりまして、この時もいろいろ開催時間の工夫ですとか、土砂災害の専門家など連れてきて来ていただいて、分かりやすい発信に伝えるなどを取り組んでおります。その後令和2年7月豪雨においては報道機関による、この時はリアルタイムで災害も起きてましたので、積極的な放送が行われております。その後令和2年9月台風におきましてはこの時台風が上陸するということでですね事前に情報が必要でしたので、台風襲来前の多機関での連携ということで、鉄道事業者とか海上保安庁などにも入ってもらって計画運休などどういった情報になるのかというところをですね、一元化して提供するような取り組みもやっております。新型コロナウイルスの感染症対策ということでコロナ禍においてはカメラは1台にするとかウェブ上で記者とやり取りするとかそういった取り組みも実施しております。で防災機関会見合同会見やる中でですねやはりどうしても課題とかいうのがございます。で会見タイミングの見極めですとかいかにこうリスクをうまく伝えるかというところに工夫が必要ですとか、報道機関におかれましても、避難につながるコメントをどういうふうに出した方がいいのか、適時適切なコメントの出し方ということで、これらを踏まえて、いろいろ書いておりますがしっかり情報をその時に応じた情報を出していくというその、管理者と報道機関が、共通で使えるコメント案みたいなものを取り組みを今やっているところでございます。はい。このようにですね報道機関と連携しましていろんな情報発信に努めております。で最後にリスク情報の入手ということで紹介させていただきますがやっぱりこう今の激甚化する災害からしっかり命を守るということにはためにはまずはお住まいの地域のですとか職場ですとか、通勤経路も含めましてそこにあるリスクっていうのをしっかり知っていただくということがやはり今できる最優先のことだと思います。いざという時に正しく避難できるように、
自治体等が発行するハザードマップということで、これをしっかり確認していただくということが大事かと思います。ハザードマップにつきましてはご存知の通り、洪水だけでなく高潮ですとか津波、そして土砂災害、これらのいろんなハザードマップが整備されております。でこちら国土交通省のハザードマップポータルサイトということでございますが、ハザードマップをですね、いろんな先ほど言いましたマップを重ねて見れるサイトでございましたり、わが町ハザードマップと申しまして、自分の地域を入れていただくと、そこのマップが、市町村のハザードマップが出てくるといったサイトもございますので、こういうところも活用していただければと思います。で川の防災情報ということで、最後に、全国の川の水位情報ですとか洪水の予警報、レーダー雨量の状況なんかも確認できるようになっております。近年いろいろ改善しながらですね、より情報は取りやすいような形で、出しておりますので、こちらについても活用いただければと思います。でこの防災情報につきましては、このような形でですね、いろんな河川カメラですとか、全て の, で情報を一元化して見れるようなポータルサイトも、準備しておりますので、この情報についても活用いただければと思います。はい、で最後になります。近年その地球温暖化の影響もございまして、全国各地で災害が激甚化しています。で我々河川管理者としましては、しっかり河川改修のハード整備、これはしっかりやっていくと、で計画的にやって、地域の治水安全度を高めていくということを取り組んでいく言っているところです。ただやっぱり、整備途上の段階でございますし、近年先ほどから説明しましたように、計画規模を超えるような雨というのが、全国各地で発生しています。でこのような現状において、その堤防が決壊するとかいう現象はですね、全国各地で今起きています。でいつどこで起きてもおかしくないという、まさにそういう状況だと思います。我々も危機感を持って取り組んでいっているところですが、こういったところでですね、今日ご説明させていただいたような、その国県市町村がしっかり連携して、報道機関の皆様と一丸となった取り組み、命を守る取り組みというのをしっかりやっていくということで取り組んでいるところでございます。ぜひ住民の皆様等におかれましても、平常時からのまず避難、ここについてしっかり平常時から考えていただいて、でいざという時に命を守る行動を取っていただくようにお願いいたしまして、本日の私からの説明を終わらせていただきます。どうもご清聴ありがとうございました。九州地方整備局大野河川調査官による基調講演でした。ありがとうございました。続きまして、今回のキャンペーンにあたり、福岡県と福岡の民放各社が共同で制作を行いました動画スポットを紹介させていただきます。登壇いただくのは福岡県の安武智彦防災危機管理専門官です。安武さん、よろしくお願いいたします。はい、キャンペーン動画の紹介ということなんですけれども、まずは皆さん、ご覧ください。お願いします。九州北部豪雨から5年、私たちは忘れない。災害や大雨をゼロにはできないけれど、犠牲者ゼロを目指すことはできる。地元メディアだから伝えられる情報がある。迫る危険をピンポイントで知らせることができる。情報を生かして災害から命を守ろう。守ろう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 。災害から命を守る福岡共同キャンペーン。はい、改めまして、福岡県の防災危機管理専門官をやっております安武と申します。冒頭県知事の挨拶からございましたけれども、福岡県では平成29年の、九州北部豪雨、これから5年という節目を迎えるにあたりまして、国の各機関並びに、在福岡の報道各社と連携をいたしまして、共同いたしまして、県民の一人一人に訴えかけて、それぞれの防災意識を高めていただく、そのための災害から命を守る福岡共同キャンペーンというのをやろうということといたしました。
で、その中の一つが今ここでやっておりますところの水害フォーラム in 久留米でございまして、でこれはまあ29年の朝倉あるいはあの東峰村で、少し遡りますと24年には矢部川が 大きな氾濫をいたしました。で近年では毎年のように内水氾濫が起こっているという、この、県の南部地域、筑後川水系矢部川水系を抱える県南地域に集まって住民の皆様に直接語りかけ考えていく機会を設けたいということで実施をしているのがこのフォーラムでございます。それともう一つが、今見ていただきました、動画でございまして、こちらはテレビなどを通じまして県民の方々に広く身近に繰り返しメッセージを伝えていきたいということで作らせていただいたのがこの動画でありまして、できたてほやほやの作品が今のやつでございます。で、この動画お伝えしたいことは、まあ大雨だとか災害の脅威っていうのはこれは他人事ではないんだねということを今一度思い起こすということ、それと県あるいは報道各社は自分たちの責任として住民の皆様に必要な情報を必ずお届けするんだという決意を約束させていただくことで、その上で、県民の皆様には、最後の最後、災害から命を守る行動を取っていただく、そのための意識を持っていただくということを呼びかけるために作らせていただきました。内容的には各局からは災害情報あるいは気象情報を普段からお伝えされているアナウンサーだったり記者の方々が直接語りかけていただいています。県からは県政のツートップ県知事と県議会議長とダブルキャストでお送りしております。なかなかないことなんですけども、この辺に県の本気度を考えて感じていただければと思っているところなんですが、そういうことで先ほど見ていたのが30秒のバージョンです。本日風切り、今タデメが風切りで、これから今日から、報道各社の方で、放送をいただけるというふうに伺っています。でもう一つ実は、この30秒バージョンの他に1分間の少し長めのバージョンも作成しております。で、こちらはメッセージの内容を少し具体的にお伝えしたいといったところと、で、媒体としては主にインターネットなどで各局のホームページなどに掲載いただいて、住民の皆様が見たいときに見たいだけ、見ていただけるようにということで作成したものです。こちらの1分バージョンの方もご覧ください。お願いします。九州北部豪雨から5年が経ちました。私たちは決してあの時のことを忘れていません。災害や大雨をゼロにすることは残念ながら誰にもできません。しかし災害の犠牲者ゼロを目指すことはみんなの力できっとできるはずです。そのためには地元メディアならではのフットワークを生かした防災情報とリアルタイムでピンポイントな危険をいち早く地域の皆さんにお伝えすること、福岡県は報道各社と連携して災害から命を守る取り組みを推進しています。情報を生かしてあなたとあなたの大切な人を守る行動をしましょう。守ろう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 。災害から命を守る福岡共同キャンペーン。はい、以上キャンペーン動画の紹介をさせていただきました。で、お家にお帰りになられたですね、ご家族あるいは大切な方々と災害から命を守ることについて語り考えるきっかけとしていただければ幸いかと思っております。どうもありがとうございます。安武さん、ありがとうございました。以上、キャンペーン動画のご紹介でした。